トラの世界にようこそ。はい、早速ね、天皇賞の発送が近づいてるんで、ちょっと、はい、ちょっとね、暑くてちょっとタンクトップになってるんですけども、はい、ね、私の予想ではゴールドシップね、本命というか三連服流しなんでね、はい、さあどうなってるんでしょうか。はい、まあ、絆はね、変わらず一番人気ですね。はい、スタートしました。ゴールドシップ後方に遅れました。まず飛び出したのはクリールカイザーです。押して出ていきました。クリールカイザー、田辺博信2馬身、3馬身とリードを取って200メートルを通過しました。カレンミドティック、鈴鹿デビアスは2番手の外。外回りコースに入って坂を上ります。あとはその後ろに5番のタマモベストプレイ。外にはラブリーデイが続いて坂を下っていきます。ハイペース何年もんだって。坂を下りにかかって、先頭クリールカイザー4馬身のリード、2番手鈴鹿デビース上がって、3番手内カレンミロティック、その後ろは離れましてラブリーデイ、タマモベストプレイ、3馬身開いてその後ろに上がったサウンズオブアース、ウィンバリアシオン、内からは北高ブレイブフェイムゲーム、そして内からはネオブラックライア、今日は後方からフーラブライド、当選があるのか、その後ろにアドマイアレウス、この集団の後ろです。4コーナーカーブから直線コースに向いてラストインパクト、そしてデニム&ルビー、絆は後方から2番手、最後方1番ゴールドシップ、最初の 1000m を今通過しました。 1000m 通過は1分1秒4、やや普段より遅めのペースか、遅いね、普通のペースで飛ばしているクリールカイザー1馬身、ここでペースを緩めます。2番手カレンミドティック、外の並んだ鈴鹿デビアス、依然並んでいます。ペースが緩んで中段グループが固まってきました。ラブリーデイ、タマモベストプレイが内を回って進んで、さらに外からこの間にアドマイアデウス、5番手集団の外まで上がってきました。1コーナーを回ってクリールカイザーが逃げるペースは1馬身半のリード、2番手依然並んでいます。外に8番鈴鹿デビアス、1、2番のカレンミドティック、第2コーナーのカーブ、まだ第2コーナー、4番手に外からラブリーデイ、内から5番のタマモベストプレイが追走して第2コーナーカーブからこの向こう上面に出ていきました。この集団にサウンズオブアースとアドマイアデウスが続く形になりました。向こう上面に入ります。北高ブレイブが内を回ってこの集団を見るようにフェインゲームと、外からウィンバリアシオン、虎視眈々前を狙っています。ウィンバリアシオン、その後ろからネオブラックダイヤ、あとはフーラブライド、押して横山のりひど1番ゴールドシップが上がっていきます。一気にゴールドシップがスパート、今6番手集団の外まで上がっていきました。まくってきたよ。1頭2頭抜いて今後方から4番手まで上がっています。ラストインパクト後方から3番手、そしてその後ろデニマンのルビー、最後方に7番の当選があるにか、坂を上り詰めて、まくるって、さあ3コーナーの下りに入ります。残り800を切りました。800クリールカイザーのペース、いいまたピッチを上げて2馬身のリード、2番手にはカレンミドティック、ちょっと苦しいか、鈴鹿デビアス外目の3番手、その後ろまでゴールドシップが上がっているラブリーデイ、玉もベストプレイが水槽でこの瞬間絡まりました。ここからまくったらすごいな。その後ろから北高ブレイブ、終始内を回ってサウンズオブアースが接近、さらに絆が大外から上がってくる、ウィンバリアシオンとともに絆が上がってきて4コーナーカーブから直線コースに向かいました。幅って先頭はカレンミドティック、カレンミドティック先頭2馬身3馬身のリード、ゴールドシップが追ってくる、ゴールドシップ内からラブリーデイ、外からはサウンズオブアース、そしてウィンバリアシオン、間から北高ブレイブ、200を切ったゴールドシップが、さあカレンミドティックに迫ってくる、内からは4番ラストインパクト、外からは14番フェームゲーム、1番のゴールドシップ、ゴールドシップフェームゲーム、最後に追い詰めたところがゴールいや2着3着全然ダメえ、いやなんか横山すごいレースしましたね。しかしね、え、いやでも2着3着があまりにも意外なフェームゲーム、カレンメロティックですね。いや全然稼げもしなかったんでね、一着しか当たってないんでね、いややっとこそ4着にラストインパクトじゃないですか。いやまあでも一応私の本命ね、勝ったでしょほらね、というわけでね、まあちょっと残念な結果になりましたが、はい、まあ一応のね、一着当てましたよということで、はい、
はい、そんな感じで終了したいと思います。はい、さようなら。